最初にお届けしたカヒコ古典フラは火の女神ペレに捧げた明るなおキーな上。続いてお届けするカヒコはその昔オアフ島を治めていたとても名高い酋長であったカクヒヘバというとても有能な酋長でした。彼の功績、彼の偉大な名前を称えたカヒコ古典フラカクヒヘバをお届けいたします。
とうございます。もう一回言っていきましょう。アロハ。皆さんゴールデンウィーク楽しんでいらっしゃいますか。たくさんの皆様に、来ていただいてとても嬉しいです。最初に歌詞と2つお届けいたしました。続いては、演奏と一緒に、現代ブラアウアナをお届けしたいと思います。最初にお届けするのはワイカという曲になります。こちらの曲はとても古い曲です。カメハメハ一世の、時代にも遡る、古い古典フラに何かの美しいメロディーをつけました。ワイカをお届けいたします。では皆様ハワイ島のコーナーへお連れいたしましょう。ホーナウナウ、国立公園があります。そのホーナウナウの国立公園は、その昔とても、歴史的な、重要な場所でした。プレイスオブリフュージと呼ばれ、そのホーナウナウでは全てのことが許されたというそういう、伝説があります。そのホーナウナウ公園の美しさを歌った曲ですね。ホーナウナウパーカーをお届けしましょう。
カップルに見てもらいましょう。海水と、いう2人が皆様を、カーライドをお連れいたします。カーうまいかほろほろか、あなたと私とドライブに出かけましょう。オニアナカフイララベア2のスピードメーターどんどん上がっていく。窓の外を見れば風がビュンビュン吹いて、皆さん楽しい、カーライドに行けたらと思います。さあ続いての曲は、割と新しい曲なんですけども、この曲が言っているのは、自分が何者であるかということに気がついて、そして自分の先祖に感謝をして、これから生まれてくるまだ見ぬ、子孫たちにも希望を託す、そんな曲をお届けしましょう。レイハラという曲です。
さあ続いての曲はカネダンサーに出てきてもらいましょう。カネダンサーがもし準備ができていればの話ですが、できてたよかった。さあお届けするのはカウアイ島にあるアナホラという場所のことです。そこにはカラレアという美しい山があって、その山にはポッてその昔山の真ん中に穴が開いてたんですよ。なんで開いたのかわからないんですけども、伝説によれば大きい鳥が山の向こう側を見たくてくちばしでつっついたとか、すごいでっかいなんか人が槍を投げて穴が開いたとか、いろんな伝説がありますけど、伝説ですよ。なんで、彼らの振りを見てあげると穴を覗き込むような振りが出てくると思います。ではそれを見ましょう。穴ほらこのステージ最後の曲になります。最後まで見てくださってありがとうございます。ゴールデンウィーク、今日が最終日になるんですけども、皆さんが楽しいゴールデンウィークを過ごせていたらとても幸せです。そして最後にお届けする曲は「またフィル」という曲をお届けしましょう。ダンサーがプイリという楽器を使ってお届けします。準備ができていればですが、よかった。マカキロというのはオアフ島にある場所になります。灯台が1本立ってですね、アーミーベースのようなところで、そこに、たくさんの兵士の方たちが家族と一緒に住んだりしてるんですけどね、この曲を最後に、皆さんとお別れしたいと思います。本当に最後までありがとうございました。Bye.
げて。ありがとうございました。日本。そしてピアノ吉野舞子でした。ありがとうございます。